はい、どうも、こんにちは、カリーです。こんにちは。はい、この画角お久しぶりでございます。お外に出る暇がちょっと時間的にないので、ウーバーイーツをしました。すごくない？これ初めて見た。これ今回のスタバはですね、こちらマカダミアホワイトスノーチョコレートフラペチーノです。見て、なんか水色のキラキラ乗ってる。見て、ほら。はい、そしてじゃーん、チキン&ティーズ、チキン&ティーズホットトルティー、トルティーマカダミアホワイトスノーチョコレートフラペチーノをまずいただきたいと思います。初めてスタバのウーバーをしました。こちらですね、マカダミアナッツが香るクリーミーなホワイトチョコレートのフラペチーノ。白からの贈り物コンセプトに、ホワイトチョコレートにマカダミアナッツの香りをアクセントに効かせたフラペチーノです。ホワイト&ブルーのきらめきはホリデーにキラキラと舞い降りた初雪を連想させ、冬の始まりを告げます。カップの底にホワイトチョコレートファッジが入っているので、一口目からシャリッとした感覚が楽しめます。お、見てた、なんかある。ちょっとこの初雪っていう言葉からちょっと失礼するんですけども、まず飲むね。結構でかい、こんくらいの粒が、結構でかい。声大丈夫。程よい甘さ、甘すぎない感じ。え、美味しい。マカダミアナッツが苦手なんですけど、こういうなんかほんのりな香り風な感じだったら飲めるんだよね。美味しい。もっと甘いのかと思ってたけど、私的にはちょうどいい甘さ、今の私に。はい、そしてこちらいただきます。普通にそのまま頼んでお家で温めました。いただきます。これ食べたことある？これ期間限定よな。ほのかに香るメキシカン風味のチキンと、とろける4種のチーズが癖になるホットトルティーヤ。身をほぐしたチキンにメキシカン風味をほのかに効かせ、とろける4種のチーズと香り付けのサルサソースを忍ばせ、ハイガ入りのトルティーヤで包みました。めっちゃ食べたことのある味する。ちょっとお腹減ったんで集中して食べます。今回出てる季節のおすすめのフードなんですけど、なんと去年同様、トマトモッツァレラ&バジルチキン石窯フィローネが出ております。ありがとうございます。私めっちゃ好きなの。去年ね、そちらの動画を上げてるので、見たことない人とか見てみてください。それとストロベリー&クランベリーブリスバーもまた今年も出てるので、ぜひね、どっちも美味しいので食べてみてください。あとね、今見てたらさ、スタバからシュトーレン出てるんですね。美味しそう。シュトーレンっていう、クリスマスとかでテーブルに並んでる、外側真っ白で中になんかくるみとかベリー系が入ったパンみたいなやつなんですけど、やっとホリデーシーズン始まりましたが、第一作目いい感じです。美味しい。それこそストロベリークランベリーブリスバーと合うと思います。美味しい。しかもまだマロン系とかさ、モンブランも出てるんでね、この前の上げた動画でモンブラン食べてるんですけども、ぜひ美味しかったので食べてみてください。してさ、今飲んでたこちらの説明文にもあったんですけど、初雪を連想させるような、ごめんなんだけど初雪連想したくないというか、降りました。こちらです。なんと昨日降りました。
旭川でね初雪が観測された時にちょうど旭川にいて、積もらない、もう地面に落ちてシュンっていなくなるような雪はいいんですけど、がっつりがっつりいる今日ちょっとまだ外に出てないのでどのくらいになったかわかんないんですけど、昨日の時点で普通に5センチくらい、あられとかもあったからかな、5センチまでいかないか、3センチぐらい、止んでは降って止んでは降ってみたいなのを繰り返して積もってました。昨日はそんな話じゃないのよ。多分ね今日6度あるので、まあ、べちゃべちゃにはなってるかなっていう感じなのと、氷はしないかなっていうレベルですね。もうさ今年さなんか薄くなっちゃったんかな、私冷え性になったのか、誰よりも寒がってるんですよ今年、めっちゃ寒いの。だからさ今さ長袖の上にこのモコモコ着て寒いとか言ってるんですけど、そういうレベル。こんなに長く話す予定じゃなかったこれ。本日は何ですかっていう話だと思うんですけども、本日は10月の反省と11月についてお話ししていきたいと思います。先月も全然動画上げられず大変申し訳ございません。いつになったらねたくさん動画上げられるんだよって思う方もいっぱいいると思うんですけども、まずねちょっと言い訳から入らせていただくんですけども、10月はお仕事落ち着くかなって思ってたんですけど、忙しくて空いてる時間にどっちかというと編集より動画撮影をしておりまして、で上がる本数が少なかったっていう感じですね。でその間に喉までやられちゃって、ずっと喉が変な感じです。なんか風邪ひいてるっていうより喉がやられました。なんか鼻水垂れたりとかくしゃみしたりとかそういうのなく、ただただ喉だけやられてて、痛くもないのにただただ声がこんなガラガラだっていう感じですね。10月にたくさん動画を撮っているので、撮った動画をですねお届けしていきたいと思います。ちゃんと撮りだめておりますので、あと編集するのみでございます。というわけで11月12月と年末に向けて頑張っていきたいと思います。そして去年の12月にクリスマスの動画を何個か撮ってたんですけども、全部上げてませんというわけで、それもサブちゃんとかにあげれたらいいかなって、まあなんか編集でどうにかなればあげたいなと思います。今年は撮った動画をしっかり上げていきたいなって思っておりますので、クリスマスらへんの動画もぜひお楽しみにっていう感じですね。11月の反省と12月のお話は1ヶ月後ぐらいにしていきたいと思います。こんなダラダラした動画で大丈夫かっていう感じなんですけども、あともうちょっとです。そしてですね、なんとこちらのチャンネル登録者数3000人突破いたしました。皆様いつもご視聴ご登録ありがとうございます。そしてまだ登録してないよっていう人は今押してください。今3000人を突破したということで YouTube ライブの方をやりたいと考えております。11月14日21時からやりたいと思います。ぜひ皆さんご参加お待ちしております。何の話するかはまだ決めてないんですけども、とりあえずそちらの日程でやらせていただきたいと思います。でね皆さん先月の末に出た動画で、マッチングアプリやめるのみたいな感じになったと思うんですけども、そちらのお話は
数日中にアップしていきたいなと思います。そのお話し上がんないならもう今後見ないわみたいな感じの方もいるかもしれないんですけども、あのカーリー、これからもお話しできる内容たくさんあります。身内を笑かせるエンターテイナーとして今後も笑いあふれる一日を送っていただけるようにと考えた結果なので、その動画が上がるまでもう少しお待ちください。そんな感じです。今日この動画上げなきゃいけません。で、今もう暗くなる時間です。この後仕事があります。というわけで頑張って編集していきたいと思います。はい、それでは皆さんバイビー。今月も楽しみにしてたな。あー、見える？このさ、チップ、お腹鳴ってる、チップだ。美味しい、このチョコレート甘っ。